はいのパルプンテ J リーグサッカーチャンネルのツッツンです。ということで今回は移籍評価来季予想布陣、セレッソ大阪編やっていこうと思ってます。よろしくお願いいたしますということで、セレッソもねオフ結構動きましたね。課題である得点力不足、不足を特別、してるというかね、そこ得点力のアップというのが一つね課題であったセレッソ大阪でございますんで、それこそは2桁ゴール、狙える選手の獲得にも成功してますんで、結構充実したオフを、過ごすことができたんじゃないかっていう感じがしておりますけれども、今回来季の予想布陣も含めて、今シーズンの予想布陣も含めてやっていこうと思ってます。よろしくお願いいたしますということで、こちらメインチャンネルでもですね、メインチャンネルの方ではジェリーが売られてた九州勢を中心として動画を作っておりますんで、これからの季節はこんな感じで、ジェリーグ全般の話とか、来シーズン今シーズン向けた話とかやっていこうと思っているんで、よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたしますということでやっていきましょうか。まずこちら移籍の評価ポイントというところで、今回移籍の評価を、していくんで、評価ポイントはこんな感じですね。まず弱点を補う補強が、できたかどうか、そして、戦力アップができたかどうか、そして、市場は3月まで開いているんで、本日、1月の12日か1月12日現在までの評価としていって、評価その評価 S から D の、5段階評価でやっていこうと思っているんで、最後までよろしくお願いいたしますということで、まずこちら、シーズンオフの移籍一覧というところでこんな感じですね。出ている選手でございますが、どうですかね、これセレッソ大阪のサポーターからしたら結構楽しみな布陣が揃ったんじゃないですかね。先日パトリッキー選手のヴィッセル神戸移籍というのが発表されたんでね、パトリッキー選手に関しては途中から出ても結果が残せる選手だったんで、そういう意味でちょっとねスーパーサブ的な選手がいなくなったのはちょっと痛いのかもしれませんが、しかしほぼ同時にカピシャーバ選手の、獲得も発表されているんで、パトリッキ選手に関してはね、事前にヴィッセル神戸からオファーがあって、オファーがあったんだけど、その代役の選手の獲得の発表、それを待っての、正式な、これ移籍の発表となったんじゃないかという感じがしてますんで、その辺の動きも、これ素晴らしいですよね。オファーがあってパトリッキどうしても出したくないと思ったんですよね。多分、セレッソからしたらパトリッキの重要な戦力と思っていたはずなんで、パトリッキ、出したくはないけど結構いいオファーが来たらしいんでね、移籍金含めて結構いいオファーだったらしいんで、パトリッキ、その額で売りたいんだけれども、しかし代役の確保、それが決まってからだよねというところで、この発表になったと思うんですけれどもね、この動きにしてもね、出すだけ出して補強がないわけではないんで、これは動きとしてはいいんじゃないかという感じがしておりますけれどもね。であとは徳島ヴォルティスから藤尾選手の復帰も発表されております。昨シーズン2桁ゴールを決めている藤尾選手になってきますんで、セレッソ大阪帰ってきてね、どんだけ活躍することができるかどうか。セレッソに関しては前線からハードワークも、しないといけないっていうところになってきますんで、やっぱ点を取るだけではダメ。徳島ヴォルティスもそうと思うんですけどね、ヴォルティスに関しても結構いろんな役割があったと思うんですけれど、しかし、セレッソ大阪もやっぱそれなりに、フォワードは点取るだけじゃダメっていうのがありますんで、そういう意味では藤尾選手の総合的な活躍というのがちょっと期待されるところでございますけどもね。そしてこのオフ一番のやっぱ目玉で言うとレオ・セアラ選手にはなるんじゃないでしょうかね。結構早い段階で移籍の噂はあったんですけれどもね、12月年末に発表というところでも、やっぱりセレッソの今年のオフの課題というのは2桁ゴール、取れる選手の獲得というのはやっぱり必要だったわけなんで、このレオ・セラ選手の、獲得というのも相当でかいですね。であとオフェンス面サイドハーフでいうとクルークス選手の獲得も発表されてますんで、この辺やっぱ即戦力で、活躍できる選手の獲得、これはちょっと、セレッソ大阪僕はねこれ今シーズンやるんじゃないかというところで結構注目しているわけでございますけどもね。はい、そしてじゃあオフの評価というところでも個人的には S 評価でいいんじゃないかなという感じがしております。甘いのかもしれませんけどね、どうせなら甘い方がいいですよね。これ厳しい評価するよりも、やっぱ、甘くというかね、こう甘くってつけてるわけでもないか、普通につけても S 評価で僕はいいと思うんですけれどもね、ちょっとあるんで、一応左の方名前は全員出しておりません。大迫選手とかね、新卒選手、その辺がどういう風な疲れ方がねされるかわからんっていうのと、あとは新卒選手以外でも
ちょっと昨年出場時間が少なくて、ちょっとこの選手のポジションの把握が難しいなっていう選手に、関しては出しておりませんが、一応こんな感じ で名前の横に赤いマークがある選手に関しては、新加入選手というところにはなってきますが、まあ S 評価でしょうね。まあさっき甘くつけてって言いましたけれども、本当普通に評価しても S でいいんじゃないかという感じがしておりますけれどもね。でやっぱ S 評価の理由としては、さっきも言った通り、まあ昨年と比べて、戦力アップができたかどうかとかね、弱点をこう克服できそうな、補強があったかどうかで言うと、やっぱレオセアラの獲得というのは相当でかいと思うんですよね。まあ弱点も解決、することができそうですし、このフォワードの選手層という意味でもアップした感じが、まあ、しますんで、本当補強ポイントというかね、僕の評価ポイントの合致する、選手の獲得に成功してますこの、セレッソ坂でございますんで、本当ね待望のストライカー獲得でございます。まあ昨シーズンに関してはね、加藤選手と山田選手とか、あとはまあ移籍してしまいましたけれどもね、オーストラリアに帰ってしまいましたけれども、田川選手がいて、そこから結構ね、まあ、得点チャンスがあったとか、前線からのプレッシングですね、まあ、守備のところでも結構頑張ってくれた選手が多かったんで、まあ、得点以外のところですよね、加藤選手とか特にそうですけど、得点以外での活躍というのが大きかったんですけれど、まあ、今回分かりやすくね、得点源の獲得というところに動いてきたわけでございますんで、そこはやっぱ評価ポイントとしては、高いっちゃ高いですよね。で、まあ、これもさっきも言っちゃったんですけど、パトリック移籍、してしまったんですけれどもね、特にも後釜の獲得にも、成功してますんで、この辺も個人的にはやっぱ評価高いですよね。で、これで右サイドハーフのところもクルックス選手の、獲得の発表もされているので、本当左右のサイドに関しては相当充実してますよね。まあ為田選手も昨シーズンは本当飛躍の、年になったんじゃないかっていうぐらい印象的な、活躍多かったんで、まあこれはちょっと両サイドハーフ、まあ J1 屈指の陣容が、揃ったんじゃないか、選手層としても、面白いものが揃ったんじゃないかという感じがしておりますけどもね。で、まあ、センターバックに関しては、まあ、移動がなかったですね。まあ、センターバックは盤石の布陣というところで、まあ、流出がなかったのが一番のこれは補強じゃないけども、まあ、僕はなんかその、ねまあ、残留が一番の補強みたいな考えはあんまり好きじゃないんだけどもね、まあ、しかし西尾選手とか与日選手とこの辺の主力の残留はこれ相当でかいと思いますしね。であとはサイドバックのところですね、まあ、丸橋選手がタイの方へ、まあ、移籍してしまったんで、山中船木がおそらく、ね、今シーズンは左サイドバックを、務めるんじゃないかという感じがしておりますし、右は右で松田陸と、マイクマというところで、マイクマどうするんですかね。まあ、クルークスが多分右サイドハーフの、まあ、一番手をやる可能性が高いんですけど、まあ、しかし、ね、昨年のセレッソ坂の、MVP でいうと僕はマイクマ選手を推したいぐらいで、ございますんで、もともと長崎でサイドバックをやっていたというのはあるんで、もしかしたら今年は右サイドバック、マイクマ選手、そしてサイドハーフクルークスみたいな感じで、マイクマクルークスの右サイドのコンビになる可能性もゼロではない感じがしますが、ちょっとこの辺もね、今後注目の配置にはなってきますよね。で、あとは期待したいのはやっぱ藤尾選手と上条選手ですね。まあ昨年1年前結果を J2 岡山で残して、ね、セレッソに加入した上条選手も、まあ、上条選手に関しては多分昨シーズン前半はあまり出番がなくて、まあ出場試合数はあったんだけど、なかなか分数が増えなかった上条選手、まあシーズン終盤逆に出番が増えていた、上条選手になってきますんで、ここと、そしてね、昨シーズン逆に J2 で結果を残した藤尾選手ですね。まあ上条選手は一昨年、まあ、J2 で、結果を残して、今年は、昨年結果を残した藤尾選手が帰ってくるというところになりますんで、この上条藤尾、まあ、J2 で結果を残した選手が J1 でどんだけ、まあ、結果を残すことができるかどうか、まあ、特に上条選手は J12 年目にはなってきますんで、もう結果がやっぱり欲しいというところにはなってきますし、まあ、藤尾選手に関してもやっぱりセレッソの、まあ、生え抜き選手にはなってきますんで、サポーターからの期待は熱い選手でございますよね。で、あとだから個人的には別のこれ順位予想か、中間順位予想みたいな動画でも話をしたんですけど、まあ、川崎と、ね、マイナスに次ぐ優勝候補を挙げるとすればセレッソ大阪かなという感じがしております。で、まあ、川崎とマイナスに関してはなかなか、補強がなかった、なかなかこう、ね、今年のオフの動きを見ていると川崎と、マイナスに関しては戦力アップはできていないんじゃないかという感じがしております。まあ、戦力ダウンもそこまでしていないんだけども、戦力アップもなかなか難しいという評価にはなってますんで、逆に下からの突き上げ、まあ、それこそセレッソ坂を筆頭に鹿島とかもそうですけれどもね、この辺が結構、川崎とかマイナスにまあ継いでくるんじゃないかという感じが、まあ、しているので、僕はまあ川崎と、マイナスに次いで優勝争いをしてくるのは僕はセレッソじゃないかって思っているぐらいの評価で、ございますので、ちょっと注目して見ていこうと思ってますけどもね。で、
まあ、やっぱり今最大の補強でいうとレオセラになるでしょうね。これ、間違いなく、ね、セアラ選手にはなってきますね。まあ、課題であったフォワード、得点力不足を解消することができる選手にはなってきますしね。でやっぱ昨年さっきも言いましたけれどもね、まあ、前線からの守備というのがセレッソが効いていたんですね。まあ、加藤山田このコンビが相当前線から、守備をしてくれたからこそ、セレッソが高い位置でボールバってショートカウンターみたいなこともできていたんで、その、ね、守備の役割という意味ではどんだけやるかどうかというのもありますが、そこをどんだけこのキャンプで落とし込むことができるかどうかですね。まあ、やっぱ点取るだけじゃ現代サッカーってフォワードはなかなか難しいものがありますんで、得点以外のも得点に関してもこれ期待値十分高いんですけど、まあ、そういうね昨年山田選手とか、加藤選手が担っていた 前線からの守備というのはこのキャンプ、どんだけ落とし込むことができるかどうか注目して見ていこうと思ってますけどね。はい、15で以上になりますね。以上パルプンテジェルサッカーチャンネルのツッツンでした。よかったらチャンネル登録します。さら喜ぶよ。